はい、時間になりましたので始めます。今日は復興大臣根本拓実さんに来ていただきまして、復興の現状と課題などについてお話をしていただきます。30分ほどお話をしていただいて、あとは質問という形でお取りたいと思います。私は当クラブ企画員の星博士でございます。よろしくお願いします。はい、復興大臣の根本拓実です。今日は大変貴重な機会をいただきましてありがとうございました。お手元に、簡単な資料を配布しておりますので、その資料を参照しながらお話をさせていただきたいと思います。安倍内閣になりまして、安倍内閣では復興と復興の加速と日本経済の再生、そして国家の危機管理、これを最重点政策にしております。そして、すべての閣僚は復興大臣のつもりで、司令塔を一元化してやってほしいと、これが安倍内閣の基本的な方針になっております。でまず東日本大震災の概要につきまして改めてお話をしたいと思います。まずお亡くなりになられた方々に心から哀悼の意を表しますとともに、被災された皆様にお見舞いを申し上げたいと思います。東日本大震災、これは、我が国観測史上最大の地震、そして死者行方不明者は約2万人に上っておりますし、建物被害も約100万戸になりました。3.11 の時に私は地元の郡山におりました。8分間の揺れが続いて、大変な地震で、家の中のいろんな家財道具も全部倒れたり、これは大変な地震だなと、そういう印象を持っております。で私はあの時は、郡山市の防災対策アドバイザーにお願いされたんで、あの当時は郡山市の防災対策アドバイザー、ちょうど当時私も不覚を取ってたもんですから、郡山市の防災対策アドバイザーで、この大震災からの復旧復興に当たってまいりました。その意味では私も大震災は身をもって体感をいたしました。具体的にいかに復旧復興を成し遂げるか、これが政治家の大きな使命だと思って取り組んでおりました。東日本大震災、これは阪神大震災との違いは、阪神淡路大震災、これは直下型の都市型災害でありました。東日本大震災の方は、南北500キロを超える広域災害、しかも被災地も過疎地域が多い。で、地震、津波、さらに原発に起因する災害、複合災害、こういう特徴があると思います。で、その意味で、今私も復興に当たっておりますが、この東日本大震災は未曾有の災害であるということを考えて、やはりこの復興にはやはりこの時間軸の考え方が必要ではないかと思います。さらにそれぞれ復興がだんだん進んでまいりますと、復興のステージで新たに課題が生じます。その新たに生じた課題に具体的にどうスピーディーに対応していくか、これが私は第一だと思います。で、その間には現場主義を徹底して、そして復興庁の司令塔機能を強化していく、各省庁を動かしていく、これが大事だと思います。で、今の復興の現状、道のりと見通しということですが、簡単に紹介しますと、避難者は約47万人から29万人に減少し、仮設住宅への入居戸数は減少しております。高級住宅への移行も始まりつつあります。で、災害廃棄物瓦礫処理、これは大きく進捗をいたしました。福島県の一部の地域を除いて26年3月末までに処理可能な見込みになっております。で、公共インフラは復旧が進んで本格復旧、復興段階へ移行しております。で、公共インフラについては、おおむね事業計画と工程表に基づいて着実に推進をしております。で、まちづくりについては、
例えば防災集団移転事業、これは津波被災地がそうですが、市街地が例えば7割ぐらいやられたエリアがある、そこは津波被災地から高台を切り開いて山を削って高台に移転する、これは防災集団移転事業という形でやっておりますが、この防災集団移転事業で言えば住民の合意形成、これは大体あれ全ての地区でほぼ住民の合意形成をが整いました。で、計画策定はほぼ完了しておりまして、着工済みも今 36% 防災集団移転事業を着工しておりますが、 着実に増加をしております。これを具体的にいかに早めていくか、これが大きな課題だと思います。で、学校施設についてもほぼ復旧をしております。地域経済、これは被災地の鉱工業生産能力は震災前の水準にほぼ回復をしております。で、農業水産観光業、これも順次再開しておりまして、地域産業や商店街などの本格的な復興を推進していきたいと思います。で、安倍総理の就任記者会見のを資料に設けました。先ほど申し上げましたように、この安倍内閣、これは危機突破内閣、この発足にあたっては全ての閣僚に経済再生、復興、危機管理、この3つに全力で取り組むように指示がありました。で、特に復興の加速化が何よりも重要で、これは現場主義に立って復興庁職員の意識改革、復興の加速化に取り組んでもらいたいと。で、特に福島については、私も福島再生総括担当大臣を復興大臣とともに拝命をいたしましたが、関係省庁の力を結集して福島の再生に取り組んでいく。で、特に閣僚全員が復興大臣であるという意識を共有して、あらゆる政策を総動員する。で、復興については単なる最低限の生活再建にとどまらずに、創造と可能性の地としての新しい東北を作り上げる。今、その意味では復興加速は当然今やっておりますが、新しい東北を作り上げる新たな政策にも今取り組んでおります。で、政権交代後の復興加速化への主な取り組み、私も年末に復興大臣を拝命いたしました。で、年末に拝命して1月に24年度補正予算と25年度投資予算、これを組み直して出すと、こういうことでしたから、私も年末年始を返上して施策の総点検と再構築、これをやりました。で、私はやはり復興大臣として就任して最初の1ヶ月、この1ヶ月が勝負だと考えました。よくファースト100デイズという話がありますが、私はこれはファースト31デイズだと、この1ヶ月に施策の復興施策の新しい方向づけ、これをきちんと据えなければいけないということで、施策の総点検と再構築、これに取り組みました。で、特に福島については地震、津波、原発事故に伴う起因する災害、この複合災害ですから、福島についてはまず現場主義を徹底して東京福島に本社制、これを作りました。で、福島については、例えば除染は環境省、復興は復興庁、被災者の支援は現地の対策センター、この3つに組織が分立してましたから、これを一本化して福島復興再生総局、現地で現場で即断即決する体制、この事務局長には事務次官クラスを送り込むという形で、福島復興再生総局に本社制、これを作りました。で、もう一つは復興財源のフレームの拡大。私が被災地を訪れて見ますと、この予算は2年後にもちゃんとあるんでしょうかと、そういう話を随分聞きましたので、
これは集中期間、震災からの5カ年間を集中期間としておりますが、この集中期間の復興予算のフレーム、これを19兆円から25兆円に増額する。要は執行体制と予算をしっかりと組む。で、もう一つは、復興は各省庁にまたがりますから、それぞれの事業はそれぞれの官庁が担っておりますので、縦割りを乗り越えて横串を刺して復興を加速化する。そのためには、私と関係局長で構成するテーマごとにタスクフォースを作りました。現在、住宅再建まちづくりの加速、あるいはタスクフォース、除染と復興加速のタスクフォース、風評被害タスクフォース、タスクフォース方式をやっておりますが、これは復興庁の司令塔機能強化で、それぞれの関係省庁の局長を私のもとで議論しながら、横串を刺して進めていく、その体制を、作りました。で、最初の1ヶ月、精力的にこの執行体制と予算のフレーム、あるいは具体的な復興施策の加速化措置、これをやりました。で、今、大きなテーマは、特に宮城県、あるいは岩手県、これは福島県も入りますけど、大きなテーマは住宅再建の加速と生業、産業の再生ということになります。で、住宅再建まちづくりについては、タスクフォース方式で、今まで具体的な加速化措置、これを第1弾、第2弾やりました。まあ、具体的にはどういうことかといいますと、住宅再建まちづくりを考える場合に、まず住民の皆さんと話し合いをしながら計画を作る。そして計画ができれば、用地取得に入る。用地取得に入っていくと、例えば文化財が出てくると、文化財発掘調査が必要になる。で、具体的に住宅やビルを、建物を建てるっていう段階になると、施工、設計、施工と、この一連の流れがありますが、そのポイントポイントで、ネックになっている、アイロンになっている問題を解決していく。今、これに取り組んでおります。で、復興加速化措置では、例えば資材不足、人の不足にどう対応するか。例えば、今、自治体では、職員の皆さんが不足している。大体、今年度も2300人ぐらいだと思いますが、今まで大体2000人超は、自治体の応援も得ながら、あるいは、復興庁でも直接職員を採用して応援隊として派遣する。こういう取り組みを行っておりますが、職員体制の強化。あるいは、施工体制。自治体は今までの予算の例えば10倍ぐらいの仕事をしなければいけない。そうすると技術職員も足りない。実際の施工の段階で人手不足が生じる。これは例えば、UR 都市再生機構という公的な機関がありますが、これは非常にまちづくりの専門性の高い、プロ集団ですから、 UR と市町村が契約をしてもらって、まちづくりの中枢機能を UR に、都市再生機構に担ってもらう。これでかなり施工は短縮する。あるいは所有者不明の土地がある、各自治体から所有者不明の土地について特別法律を作ってくれと、こういう要請がありますが、私も特別法が作れないかということをいろいろ考えましたけど、今、所有者不明土地に対する取り組みは、土地収用法と、それから民法の財産管理制度っていうのがあるんですね。で、例えば土地収用法と財産管理制度、この2つの制度がある。これを超えて財産権に関わる話ですから、この制度を超えてさらに市町村が簡単に所有者不明の土地の管理処分権限を持つ。まあ、こういう要望が強いんですけど、
これはやはり法制上の整合性を考えた場合に、これは非常に法制上成り立ちにくいんではないか、むしろ実際の法律その運用をいかにスピードアップさせるかだ。例えば都市用法で言いますと、事業認定、これは公共性の認定で事業認定というのがまずあります。そして事業認定を受けて収容採決で収容委員会で具体的な値段を決めてもらう、こういう一連の手続きがありますが、例えば事業認定申請には1年から2年かかる準備にと言われました。これはモデル事業で4ヶ月に短縮をする。あるいは事業認定の審査期間は通常3ヶ月かかりますが、これは50日でやる。あるいは民法上の財産管理制度、これも自治体では運用した経験がなかなかありません。ですから財産管理人というのを裁判所で選任してもらうわけですが、最初は財産管理人のなり手がいないと言われた。これは法務省と相談をして、裁判所が、法務省が頑張っていただいて、例えば岩手県、宮城県、それぞれ財産管理人の候補者100人あるいは150人、これを用意してもらいました。あるいは裁判所でもワンストップ窓口を作ってもらうとか、書記官を25人増員してもらう、あるいは Q&A を作ってもらう。やはり私は大事なのは、それぞれの愛慮をいかにして解決していくか。これは制度の問題、課題いろいろありますが、これは周知を集めて具体的な加速策、促進策を作り上げていく、これが必要だと思います。住宅再建まちづくりは今その意味で具体的な制度の加速化措置、こういうものに取り組んでおります。それからもう一つ、住宅再建まちづくりの中で我々が取り組んだのは、住まいの工程表、これを明示しました。これは仮設住宅に行きますと、一体いつになったら自分の家が持てるのか、こういう声をよく聞くんですね。先が見えない、不安だ、こういう声をよく聞きましたから、市町村ごと地区ごとに25年度、26年度、27年度災害公営住宅が何戸できるか、あるいは用地が何箇所供給できるか、これを住まいの復興工程表で明示をいたしました。さらにこれは今復興住宅再建まちづくりで我々の取り組みを紹介しましたが、もう一つは産業雇用をどう再生していくか。これも、津波被災地、岩手県、宮城県、この地域について産業立地補助金、これは当初福島だけに限っておりましたが、これを津波被災地まで立地補助金を拡充する、あるいはグループ化補助金、これはそれぞれの被災した中小企業、に4分の3の建物を建て直す、あるいは建物を改修する、こういうものに対して4分の3補助をする、これもここの企業に対しては財産権に国が補助をするということは認められておりませんが、産業群に着目することによって、グループに着目することによって、これを応援する、中小企業の再建に非常に役立っていますが、これが今9400ぐらいの企業の皆様がグループ補助金を活用しております。さらに二重論問題解決のためには震災支援機構、こういうものも作って今その後押しをしております。次に福島の復興再生加速化措置ですが、福島については、福島特有の問題に対応する施策が薄かったと私はそう考えております。福島の復活プロジェクト、これは3本柱で考えました。新たに、予算で福島復活プロジェクト、これは大きく3つありますが、一つは今避難指示を受けた地域、避難指示を受けている地域、
これは3つの地域に再編が終わりました。帰れるところとしばらく帰れないところ、そこを3つの地域概念で整理をして、一つはふるさとに戻っていただくための帰還支援、生活環境の整備を含めて帰還支援のための希望の復活応援事業というものを柱を立てました。で、もう一つは今長期に避難している皆様、これは仮設住宅あるいはみなし仮設、民間の賃貸住宅に入っておりますが、長期に避難している皆様のための、町外コミュニティ拠点の形成、これは基本的には復興公営住宅を作って周辺の生活環境も整備していい生活環境の中で暮らしていただく、この長期避難者のためのコミュニティ復活交付金、これも新たな政策として講じました。で、もう一つは元気復活交付金、これは福島県の中通り浜通りの子どもたち、放射能の問題で屋外での活動を制限されました。制限された結果何が起こったか、これは運動不足あるいは体力が低下する、肥満が増える、こういう状況が出てまいりましたので、子どもたちがのびのびと運動できる生育環境を整備しよう、雨が降っても雪が降っても運動のできる全天候型運動場あるいは屋外運動場、遊具の更新、そして合わせてプレイリーダーにも取り組んで子どもたちがのびのびと運動できる環境を整備する定住支援、これを子ども元気復活交付金で予算で新たに講じました。これ以外にも福島県では風評被害対策あるいは早期間定住プラン、これを取りまとめております。早期間定住プラン、これは総合的に生活環境の整備や雇用の確保など住民の生活再開にあたっての取り組み、インフラ復旧、瓦礫処理、除染、中間貯蔵施設、廃炉、リスクコミュニケーション、賠償、これを総合的に取り組む早期間定住プラン、こういうものを取りまとめて、福島については大事なのは福島の特有な問題に対応する具体的な政策対応、これが必要だということで今進めております。さらに除染については環境省が除染は基本的には担当ですが、例えば田んぼの除染、空間放射線量を下げるために上と下をひっくり返す天地返しと言いますけど、それをやるわけですけど農地がダメになる、それならやはり除染と農業の生産性向上、これを複合的に取り組む必要がある、あるいは山林の除染も林業の再生と複合的に取り組む必要があるのではないか、その意味で除染復興加速のためのタスクフォースを作って、そして各省庁横断的に取り組む体制整備、除染の技術開発の促進を含めて、これは復興庁と環境省と農水省それぞれの関係省が今連携をして取り組んでおります。で、復興加速に加えてもう一つ取り組んでいるのが新しい東北の創造、要は復興を単なる復旧にとどめるとどまらずに、やはりこれからの東北の地で日本の社会的モデルになるような取り組みをしようと、実は5つのテーマを設定いたしました。一つは元気で健やかな子どもの成長を見守る安心な社会、高齢者標準による活力ある超高齢社会、持続可能なエネルギー社会、頑健で高い回復量を持った社会基盤の導入で先行する社会、高い発信力を持った地域資源を活用する社会、これは例えば農業、水産業、観光ということになりますが、この5つのテーマ設定で今東北で生まれている新しい芽を伸ばして、新しい東北創造モデル事業を今年度今公募型で募っておりますが、これからの日本の社会のモデルになるような東北の要は新しい取り組みを掘り起こして
いいモデルは横展開していくという意味で、新しい東北の創造、これに取り組んでおります。で、私の最初は30分と言われておりますので、私の方からは、最初の30分はこれで終わりますが、オリンピック・パラリンピック、これが決まりました。震災から約10年となる2020年、これに東京で開催される、私はこれは復興の重要な節目の一つとなると思います。スポーツは震災の復興の過程でも特に子どもたちに希望や勇気を与え、被災地の皆さん非常に勇気づけられ、元気づけられました。そして新しい東北の創造では、世界レベルの文武両道を目指す、被災地からオリンピック選手が誕生することを期待しております。そしてオリンピックに向けて、我々はオリンピックの最中に東日本地域がしっかりと復興している姿を世界に発信したいと思います。そのためには復興の加速化にしっかりと全力を尽くしてやっていきたいと思います。まあ、私の方からは以上です。はい、概括的に復興の現状と最近の取り組みについてお話をいただきました。これから質疑に入ります。地元メディアの方もいらっしゃってますので、ゆっくりと時間をとってお話を聞きたいと思います。私の方から簡単にいくつかお話をちょっと聞いておきたいと思います。一点はあんまりその芳しい話でありませんが、復興の途中の中でその復興予算の流用問題というのがありました。今もその返還作業が進んでおりますけれども、どうしてこういうことが起きるのか、再発防止というのはきちんとやれるのかどうか、その辺をまずお話を書いておきます。はい、人の厳格化、これは我々の内閣でもしっかり取り組んでまいりました。24年度補正予算、あるいは25年度予算、これは人の厳格化にしっかり取り組みました。じゃあ流用問題というのは本質は何か。実は復興と、要はあの当時リーマンショックの後で日本経済が腰折れするような状況にあった、あの時に全国向けの予算も実は復興と合わせて経済の底割れを防ぐ、復興の時には、確かに震災の時には、例えばサプライチェーン、遠くにない企業でもサプライチェーンですから、日本のいろんなところで例えば倒産が起こる、あるいは失業が出る、そんな状況があったと私も思います。で、あの時にはその意味で全国向けの予算、これも経済対策としてあの時講じたんですね。それが一応いくら何がしあったと。で、それが昨年の秋、使途の厳格化ということで昨年の秋見直しが行われた。それはそれぞれの年度の予算での見直しがあったわけですが、あの問題は実は基金という形で予算を執行した。基金、例えば自治体に基金として積む。基金というのは積まれれば、それは繰り越しとかを経ずに基金として積んでれば、その基金を取り崩していくことによって単年度ではない、2年3年と対応できるわけですね。で、それは基金という形で執行したものだから、去年の11月に使途の見直しをしたときにはすでに予算が執行されている、自治体に基金として渡している、あるいはある国の予算を管理する法人に執行済みだと、執行済みだから昨年の秋の見直しでは見直されなかったということなんですね。それで我々使途の厳格化をやりました。4月に行革シートっていうのがあるんですが、国の予算を預かる法人に対してやっぱり執行してるけど見直しをしようにと取り組んだ。そしてその一環の中で自治体に渡してある基金についても見直しをしたということが基金の見直しなんですね。だからそれぞれの時点時点で政策判断をしたんだと私は思います。しかし今現状を考えると、日本経済も好転してきてますから、
そして復興予算の減価復活ということもあるんで、今の時点で我々が見直したということですね。だからここはやっぱりそれぞれの生産間断、それぞれの時代にしているわけですが、やはりその時代の判断だったんだろうと思います。で、我々の時にはしっかりと見直しをしたと、こういうことですね。はい。次に先ほどもお話が一部出ましたが、その工程表の問題ですが、確かに被災地の最大の懸念は、いつ元の生活に戻れるのかどうかということなんですけれども、確かにその地域によっていろんな動きがあると思います。とりわけ原発を抱える福島でのその工程表作りですが、今後そのどういうその段取りで、場合によってはその政治決断のような必要も出てくるのか、どんなスケジュールになっていくんでしょうか。福島については先ほど、早期期間定住プランというのを3月7日に策定したんですね。これは総合的なプランですから、先ほど申し上げましたように総合的な内容を盛り込んだ定住プランを作っております。で、例えば福島については避難指示を受けている地域、これについては戻れる地域と、夜間の居住は制限される地域と、しばらく期間が難しい地域と、3つの地域に、これはこの1年前からずっと作業してましたが、その区域の再編が終わりました。で、区域の再編が終わりますと、インフラの普及、あるいは除染の加速、そして生活環境の整備と、こういうことを計画的にやっていかなければなりません。その意味では、早期間定住プランで計画的、総合的にやっていくということをしております。で、じゃあ何が遅れてるかというと、除染は最初の計画よりも途中のこの保管施設がなかなか住民の同意を得られなくて進まなかった、あるいは中間貯蔵施設ができないと、地域で保管場所を作ってますけど、これが相当長くなるんじゃないかという懸念も出てくるもんで、だから遅れた、住民の同意がなかなか取りにくかったということも、それぞれいろんな原因があるんですね。ですから、除染については中間貯蔵施設を迅速に作業を進めていく、あるいは除染については今回環境省を中心に復興庁も背中を押しましたけど、除染については入り口から川上から川島まで総点検をしてくれ、しましょうということで総点検をしましたが、福島の復興についてはその意味で、計画的総合的に進めてますが、やはり除染もかなり影響してきますから、除染も含めて復興にスピードアップを図りたいと思います。はい。私の方から最後ですけど、直接のご担当とずれるかもしれませんが、何せここをしばらく出てきているのはその汚染水の問題でありますけれども、政府全体の取り組み、それからその7年後のオリンピックとの兼ね合い、一つこう完全にその解決するという目標を作るのかどうかということも含めてですね、この汚染水への取り組みについては、その復興大臣としてはどんなふうにお考えでしょうか。原発事故の収束、これは復興の前提ですから、これはしっかり政府で挙げて取り組まなければいけないと思いますし、復興の立場から言えば、早く収束をさせる。で、今回、政府が乗り出しました。一義的には原発事故の収束、それは原因者が東電ですから、一義的には東電という形でやってきましたが、この汚染水問題については国が乗り出す。来年度予算ということを当初ありましたけど、これはもう予備費用を取り崩して汚染水対策をやるということで国が前に乗り出した。その意味では極めてあれは技術的難易度の高いものでもありますし、国が乗り出してしっかりと汚染水
を封じ込める対策をしっかりやる、政府を挙げて頑張ってやりたいと思います。とりあえず全体の質問をしたところでありますが、これからはフロアからの質問を受けたいと思います。地元のメディアの方もいらっしゃいますが、質問のある方は挙手をされて、所属と名前をお名乗りください。どうぞ。北海道新聞の西村と申します。昨今出てますけれども、復興法人税の、1年前倒しでのやめるということで、与党内からもいろいろ反論もありますし、復興を、最重要課題と考えている安倍政権としては若干私としても首をかしげる部分があるんですが、その辺大臣としてどう考えてしているか聞きたいんですが、特にですね、安倍総理はその復興予算をちゃんと確保していくとおっしゃっております。それで政府内では剰余金の活用などですね、足りなくなる9000億円分を確保できるということのという話もありますけれども、その財源があるんであれば直接経済対策に使ったらどうかと私なんか思うんですけれども、そういうところを含めて大臣のお考え伺いたいんですが。まず復興財源についてはさまざまな話が飛び交ってますけど、要は復興フレーム25兆円我々決めてるわけですから、この25兆円の確保が大前提である。これは総理も申し上げた通りであります。で、復興増税分を1年間前倒しで取りやめると、これは脱デフレ経済の活性化、そしてそれをやることによって賃金を上げる、そういう狙いで打ち出されてるんだろうと思いますが、いずれにしても私としては復興財源は目に見える形で分かるようにきちんと確保してもらう、これが私の意見です。今の話ちょっと追加ですが、その目に見える形というのは、その復興財源の名目がちょっと変わっても、どっかからトータルの9000億が確保できればいいということなんでしょうか、それともやはりその今の財源というのにこだわるということなんでしょうか、その辺はいかがですか。25兆円のフレームがありますから、これにはいささかの揺るぎもない。その意味では法人税所得税等で 10.5 兆円という復興フレームですからね、そこの減った部分は仮にですよ、まだ決まってませんから、減った部分については分かるようにどの財源で当てる、これを分かりやすく財源として講じてもらう必要があると、こういうことです。他にいかがですか。はい、どうぞ。毎日新聞社会部の袴田と申します。原発事故子ども被災者支援法についてお尋ねします。政府の基本方針案についての対してのパブリックコメントが昨日締め切られましたが、政府の基本方針案では支援対象地域を福島県内の33市町村のみとしているのに対して、福島県外にも対象地域を広げるべきだという意見が少なくとも13の県福島県外の自治体から出されております。また東京と福島で開かれました住民の方への説明会でも、対象地域の拡大に加えて基本方針案策定の家庭の透明性を高めるべきじゃないかといった意見も寄せられておりました。今後パブリックコメントと説明会で出された意見を踏まえまして、基本方針案の撤回というお考えは大臣としてお持ちでいらっしゃいますでしょうか。子ども被災者支援法については政策支援地域をどう決めるか、さまざまな議論がありました。20ミリシーベルト以下であって一定の基準以上である地域と、これは立法過程でもなかなかそこは決めきれなかった、そこが課題として残されていた。
で、この政策支援地域をどう決めるか、これについてはさまざまな専門的、科学的な知見も必要なので、そこは我々別途の検討が必要であるということでやってきましたが、それでは施策が遅れるんで、3月15日にこの原発被災者のための政策支援パッケージ、これを3月15日に取りまとめました。なぜなら、政策支援地域が、法律上の政策支援地域が決まらなければ、政策が講じられない、そういう意見がありましたので、我々は政策はどんどん前に進める、実際に前に進めるという意味で、政策のパッケージを出しました。で、今回、基本方針は、我々もさまざまな意見を聞きながら、粛々と作業を進めたわけですが、基本方針案を示した。で、今、手続き的には説明会も開催し、パブコメもやっている。まあ、それを受けて、我々、適切に判断していきたいと思います。他にいかがですか。どうぞ。個人会員でフリーランス記者の上出と申します。先ほど大臣、原発の収束に向けてというような言い方をされてました。今、原発の収束という場合ですね、野田政権の時に、2011年の12月に、収束宣言をして、そして、一応冷却の定義をしてですね、収束しているんですが、現実には今の汚染水対策とかそういうことで、収束していないという捉え方もあります。大臣の立場からして、その収束っていうのはどういうものであって、今先ほどちょっと収束ってことが使われてたんですけども、現実にしているのかしていないのかってあたりは、やっぱり大臣の立場からもう一度説明をし直していただけませんでしょうか。私も原発事故の収束という意味で使ったつもりであります。そして今お話がありましたように、私もあの時地元におりましたから、あの時の3月 3.11 の後12月で収束という言葉を使われた。私もそこは違和感を持ってました。で、今回汚染水の問題だって、私も記憶してますけど、私は特に 3.11 以降地元にいましたからね、敏感に見てましたよ。対策はどうなるのか。あの時も確か私の記憶では新聞でも5月ぐらいだったと思いますけど、あの汚染水の問題は出てましたね。そして問題提起されたんだけど、その通りそこは動かなかった。で、12月で収束宣言を出された。その根拠は、冷温停止状態が続いているということだったんだろうと思いますが、少なくとも私は違和感を感じてました。ですから今、汚染水の問題が出てきた。あれ、地下水がどんどん流れてくるわけですから。ですから、今、廃炉に向けて作業している、そのさなかである、その意味では汚染水対策をしっかりやる、これが必要だと思いますね。ちょっと補足でよろしいですか。今、大変重要な問題で、私も、東京電力とか原子力規制庁、それから経産大臣など、関連した大臣の記者会見に出てるんですけども、はっきりと、それは民主党政権とのいろんな問題については指摘してるんですけども、収束していないんだということを明確に伝えてはおっしゃってはくださってないんですが、今のお聞きすると、収束してないということをなんか言ってくださるようなというか、いうようなあれもあるんですが、いかがですか。要は、こういう話をするときには、定義を明確にしないと、それぞれの思いで話すことになるんだと思うんですよ。だから私は、少なくとも汚染水問題があるんだから、これはしっかりと取り組まなければいけないと思います。収束についての定義はちょっと微妙だということですまた気持ちとしては収束していないという、そういう捉え方もしている。現に汚染水問題があるわけでありますから、原発事故の収束、これはいろんな定義があると思いますが、その意味では汚染水対策をしっかり取り組んでもらわなければいけない、政府を挙げて取り組まなければいけないと思います、はい、ちょっと長くなるのでこれで終わります。ありがとうございました。収束ということには、違和感をお持ちになるということだと思います。他にどうですか。どうぞ。
ちょっと収束も関係するんですが、一昨年の野田政権のですね、収束宣言によってですね、その帰還に向けたですね、避難指示区域の再編が始まったというふうに私は理解しておるんですが、一方でそのまあ収束しているかしていないかということがちょっと曖昧になる中でですね、まあ、ここにも書いてある通り早期帰還というものが打ち出されることに関してどのように整理したらいいのかということが1点と、それから子ども被災者支援法にも関係するんですが、その一方で出てまあ行きたい方、現状も今いらっしゃるというふうに私は取材している中で感じるんですが、帰還が早期帰還が打ち出される中でですね、今もまあ出ていきたい方への配慮というのはどのように考えていらっしゃるのか、まあ、法の理念が、まあ出ていく方にも支援するということになっているんですが、その辺の理解についてちょっと教えていただけないでしょうか。まず原発事故の収束がどうか、これについては定義の問題ですから、そこはどういう形を収束と捉えるか、原発事故の収束はどう定義するかという議論だと思います。それと12月以降、要は原発事故の現場から 3.11 の時に放射性物質が飛散した、そして時点で飛散は時点で新たに飛散するということは、そこは私は時点での新たな飛散はそこは多分おそらくないんだろうという判断で区域再編見直しの作業に時点から取り掛かったと、こう理解してますね。あとね、子ども被災者支援法の理念は私も大事だと思いますよ。で、我々は帰還したいと思う人、とどまりたいと思う方、それはそれぞれの皆さんのにそれぞれ支援をするということで考えております。しかしこの中にはですね、早期帰還提示プランというのはあっても、その出られたい方への支援、もしくは、まあ、そもそも被災者支援法に関する記述が一切ないんですが、これは配慮しているということを、どのように配慮していると捉えたらよろしいんでしょうか。ちゃんと基本方針の中身を読んでいただきたいと思います。我々政策は先ほども言ったように今までさまざまな政策に取り組んできている。で、福島再生は福島復興再生、これは当然区域再編見直しをしたんだから、帰還できるところは我々は生活環境を整備して除染もしっかりやってふるさとを取り戻す、これも大きな福島再生の理念ですよ。それから個人の個々人に着目した場合は、避難されている方も戻ろうとする方も、あるいはとどまろうとする方も、それぞれ我々きちんと応援をしていくということで対応しているということです。長くなってすみませんでした。他にありますか。はい、どうぞ。NHK 解説委員太です。JR 山田線のですね、宮古釜石間なんですけれども、まあ、未だ地元住民と JR の方と話し合いが、ついてなくてですね、先行きが見えない状況で、新しい町づくりにも、まあ、大きな支障が出ているというふうに、聞いております。今この現状とですね、あと、まあ、いつまでもその JR と地元がやっていてもこれ平行線なので、どこかで国がですね、やっぱリーダーシップを、まあ、国なり政府なり政治家がですね、やっぱりリーダーシップを発揮してこう道筋をつけないと話が進まないように思うんですが、大臣その辺はいかがでしょうか。JR 山田線について私もさまざまな要請も受けております。で、 JR とも話をしております。で、 JR 山田線の問題はまちづくりとこの鉄道、これをどう組み合わせてその地域の発展に復興につなげていくのかという議論だと思います。まあ、その点では関係者が入った調整会協議組織、これを作っておりますので、その協議組織の中でしっかりと議論をしていく。で、我々もその後押しをしていきたいと思います。はい、他にありますか。はい、どうぞ。
朝日新聞の田中と申します。再び子ども被災者支援法の話に戻るんですが、最初の毎日新聞の方のお尋ねに関わるんですけれども、この法律は一定の占領以上の地域を支援対象とするというふうに定められていて、で具体的には政府にすべて委ねるということで来たわけですが、この度の基本方針では政府はそういう占領で基準を設けるという考え方は取らなかったということかと思います。でこれについては占領で区分することの難しさ、あるいは弊害はよく分かっているつもりですけれども、一方で被災者あるいはその支援団体、さらには先ほど話がありました通りパブリックコメントでは自治体からも法律通りに占領の基準を定めるべきだと、で具体的には1ミリシーベルトを求める声が強いかと思いますが、という状況でもあります。で今後もこの占領の基準を定めるお考えはないのか、でないとすればどういうことが大きなネック課題であるから定めないのか、そのあたりをお聞かせください。一定の基準で線を引く、その難しさは今お話がありましたようにお分かりだと思います。私も復興大臣になった法律を読ませていただきました。一定の占領、しかも空間放射占領で、それを一定の基準とした。で立法過程でも よく読んでみると、この一定の基準で地域を引き裂くようなことはしないようにとか、地域を分断するとか、あるいは総合的に判断すべきではないか、立法過程でもさまざまな議論がなされたと思います。いいですか。だからそこの一定の占領というところが非常に難しいわけですよ。それで地域を引っ張るっていうのは、地域を分断しちゃう、そこが非常に我々も悩んだところですよね。で政策支援地域で一定の占領というとなかなか決めがたい。そうすると基本方針が政策は前にやってても決まらない。だから施策だけは3月15日にまとめた、対応はする、で法律上の基本方針をどう決めるか。その意味で一定の占領については具体的な特定の数値でやると地域を分断しちゃったりするんで、そこは我々いろいろ考えて、健康に不安を感じた方々が確かにいる、それは占領は一つの要素だったであろう。ですから一定の占領については一つの数値で決めるのは決めがたい。そこはやはり、そこは相当な占領という幅の広い概念で考える必要があるんではないか。しかも避難指示区域、避難指示区域に近接したところの皆さんが、自主避難の皆さんはそこが非常に多いわけですから、確かにそこは健康に不安を感じたんだなと、ということと、その意味では特定の数値に肯定するとなかなか決まらない。そこは幅のある相当の占領という概念にした。もう一つはさまざまな要素があるんで、原発事故の20キロの支持圏域に近いところ、あるいはもう一つは地域の分断をどう考えるか。地域の分断を避けるためには一定の社会的な今までの歴史的な概念が、少なくとも福島県には浜通り中通りという概念がありますから、そこを支援対象地域にしましょうと。で特定の一定の占領でやると毎年減っていくわけですから、どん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 政策支援地域が縮まったりする、あるいは市町村の中でボコボコ穴が出てくる、そういうことも考えて社会的地域的な一体性に鑑みる、それから一定の占領については私今申し上げた考え方で、そのさまざまな議論工夫の結果、政策支援対象地域はああいう地域にしましょうと。ただそれだとどうしても政策支援地域というのは網羅的に政策を集中する地域という立て付けだと思いますよ。だからそれだけでは足りないんで、準政策支援地域という概念を考えて、そして施策ごとにそれぞれの支援地域がありますと。むしろ我々は幅広く、そこは子ども被災者支援法の趣旨を踏まえて、幅広く政策を講じる地域については幅広く受けを考えたと、こういうことです。関連でもう一点なんですが、
政府としてのお考えを今聞かせていただきましたけれども、この法律昨年の6月でしたか、成立するときはしたときは議員立法で、まあ、前回一致でした。で、根本大臣のご同僚と、あの福島選出の国会議員自民党の議員の方も中心的な役割を果たされた法律です。で、まあ、なんとなく議論が十分だったかどうかという中で決まった感じも受けておるんですが、そうするとこの一定の占領以上を対象地域とするという考え方がなかなかちょっと無理があった、現実の政策に落とし込んでいくにはなかなか厳しいところがあるというお感じは今お持ちでしょうか。あの法律を読んでいただければ私はそう思わざるを得ないなという感じはしてました。あの一定の占領というのはどんな数値にしても動くわけですから、そしてどんどん下がっていくわけですよ。そうすると政策支援地域がどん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 縮まっちゃう。私はやっぱり本来であればやはり政策というものは県あるいは市町村ですよね、対象地域は。だからそこが我々の悩みでもあったということなんですよ。であの立法過程でいろいろ答弁も読ませていただきましたけど、やっぱり同じような論点が出てて、最終的にはまあそれは政府に委ねられたということなんですね。だから少なくとも私も復興大臣になってあの初めてあの法律を読ませていただきましたけど、ここのとこがなかなか本当に難しいなという思いはしました。だから何とか工夫できないかということで取り組んできたつもりです。いかがでしょうか。他に それではほぼお約束の時間になりましたので、この程度としたいと思います。根本大臣には記号していただきました。これはあの結びつきということですか、結という読むでしょうか、あの結びつきの結という字でございます。率直な受け答えもありました。本日はどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。クラブからのお提言を、